Number 4, Elena Shachanova and Alexis Lomier from USSR. 第4組は、ソビエトのエレーナ・バタノワ、男性アレクセイ・サラビオフです。アイスダンスにはソビエトは伝統と層の厚さを誇りますが、五十嵐さん、この両選手は一昨年もこの大会参加しましたよね。はい。今年のソビエト選手権は優勝しています。世界選手権は今年は第7位。この曲はどちらかというと、はい、チャールストンっていう感じですね、これクイックダンスのリズムで取って取れないことはないんですけれども、ちょっとこういうのがどう評価されるか気にかかると思いますね。なるほど。その意味で選曲というのも非常にやはり難しいですね。そうですね、ソビエトのアイスダンスといいますと、私たちおなじみなのは、第1回のこの NHK 杯で登場しましたモイセーワ・ミレンコフ組、あるいはまたベイクプラシンドで優勝しましたリニチク・カルポノソフ組ですか。そうですね、それにしてもやはり毎年こうしていい選手が出てくるっていうことは選手層の広さを伺わせますね。あ、非常に楽しそうな雰囲気がよく出てるような気がしますけども、曲の感じをすごいよく表現してますね。そうですね、はい。どちらかと言いますと、ソビエトの選手の場合には、このアイスダンスですとか、ペアに、大変美しい選手が多いということで、ひょっとしたらそちらの方から優先的な振り分けがあるんじゃないかといったですね、そういった話も想像もなされたほどなんですが、エレーナ・バタノワ、男性はアレクセイ・サラビオフ。バタノワ選手は20歳、サラビオフ選手も同じ20歳です。非常に歯切れのいいステップですね。そうですね。サラビオフ選手が1メーター80センチあります。バタノワさんも168センチあります。もう4つの時にすでにスケート靴を履いたというこの女性のバタノワ選手。ただいまの得点。さあ得点が出ます。コンポジションは 5.4 から 5.6 まで比較的平均した得点、高い得点が出ました。 5.5 5.6 Composition 5-5-5-4 5-6-5-6-5. このコンポジションはダンスの難しさ、変化、ステップのリンク上の配置、あるいは正確な繰り返しが行われたかどうかを採点する得点。そして続いてプレゼンテーション、カップルの動作がリズムに合っているかどうか、あるいは音楽の正確の表現などができているかどうかを採点します。5.5 5.5 5.5 5.5
こちらも非常に平均した得点 5.5 と 5.6 が2人。